これミントです。いっぱい入ってますね。ちょっと匂いです。ミントの匂い。私が水飲んでます。草食べてる。ここはですね、何年前だっけな、川が氾濫した時に、ここの手すりとかですね、この手すり、ここがですね、なくなってしまったんですね。なので、こういう風に今、なってますね。お、歩き出した。これは多分食肉用だと思います。あっちは、向こうはなんかちっちゃなのがいます。